できた。あ、いいね、いいよ、クロコ。メイさん、いいよ。学園のマリリンモンロー。これ何、炭職人？今何の自分で見ていいの？はい、ではね、これから絵しりとりをやっていくんですけども、絵しりとりわかるね、あの絵でしりとりをつないでいくということなんですけども、ただこれね、絵しりとりやっても面白くないので、ちょっと制限をかけたいと思います。クロコ、はい、クロコが、ね、学園うちわを持っております。皆さんが描いているこの1分間の間、後ろからクロコが仰ぎ続けますね、なのでスカートがひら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 ね、早く描かないとどんどんそのうちわも強くなってパンツ見えちゃいますからね。皆さんもね、パンツなんかタダで見せてる場合じゃありませんからね、はい、気をつけてくださいね。トップバッターはダーモモちゃんからいきましょう。はい、うまいからいけ、お願いします。じゃあダーモモちゃん、お題はね、新八のとここそこそっていうからちょっと聞いて、ちょっと待って、もうちょい近づいて、もうちょい近づかないといけない、ちょっともうちょい、もうちょい、ちょっと、おいおい、まさかのここでも見えちゃうの？あー、きれいだ、きわどい。それでは、お願いします。なんだ？なんだ？スタート。お、クロコ行った、クロコ行った。あ、え、ちょっと待って、あはははは、おーい、おーい、おーい、はい、じゃあ続いてゆめちゃん。え、なんだそれ、もうしりとり終わっちゃった。もう終わった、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 しりとりが終わるわけないでしょ。だって、うんだもん、うんだもん。よーい、スタート。もう考えながら、考えながら、あ、自分の、いいよ、自分の中で、あ、いいよ、いいよ、クロコ頑張れ、クロコ。これはさあ、ずいこれな、これはなんでしょうか。本当に何？じゃあ続いてさつきさん、はい、はい、行きましょう。よーい、一分間ね、よーい、スタート。みんなさっきのこれだ、え、どころ、うん、あ、いけいけ、あ、いいね、いいね、クロコ、いいね、いいね、いいね、はさつきさん押さえて、それは分かった。あー、続いて、じゃあ、ななみ、よし、ななみさん、よーい、スタート。いって、いって、いって、クロコ、クロコ、早く書いちゃうから、早いから。何それ、あー、よし、できました、ちょっと。じゃあ最後、アンカー姉さん、え、待って姉さん、ティナ、サミーの学力どこ行ったの？待って、姉さん、みんな分かってる、分かった。え、待って、あのまま、行きましょう、はい、よーい、スタート。待って、はい、ありがとうございます。おかしいな、待って、死ぬかと思ったわ。姉さん、でも定期的にこっち側向いて前も見せてくれるのね。じゃあ、はい、逆からいきますね、はい、友田さんは、はい、何を書きましたか？スルメイカ。スルメイカ、前が何だと思ったんですか？クリッツ。クリッツだと思ってスルメイカにしました。その前のななみさんは何を書きましたか？あ、もう正解、トリス書きました。トリス、スルメイカ、ここまでいいですよ。いいよ。その前を書いたのがさつきさん、うん、何ですか？マスク。マスク、うん、マスクでクリックですね。もう問題はこの前の2つですよ。そう、私も分かんない。問題作。さあ、これ今のとこクリアに向かってますからね。何だと思ってマスクにしたんですか？コマだと、絶対コマだと思ってマスクさ、どんぐりかと思った。
コマ、マスク、つながりました。なぜコマだと思いましたか。キノコ。キノコ、うん、さあ、ダーモモちゃん何を書きましたか。エリンギ種類、まあ、キノコはキノコなんですが、でも合ってるじゃん。ちょっと合ってます。奇跡的にキノコ、コマで正解としましょう。繋がってるからね、ちゃんと。 OK です。じゃあこれは正解にさせていただきます。2回戦いきましょうか。トップバッターをさつきさんからいきましょうか。いいよ。じゃあさつきさん、チンパチの耳元来てください。いいよ。ちょっともうちょい寄ってくんないと。もうちょい。夢ちゃんは本当にそういういたずら心いいですよ。いいよ。内心書あげときますね。はい。難しい。難しい。この難しいっていうこともみんなにはね、ちょっとヒントになったりするかもしれませんから。あ、そっか。うん。それではよいスタート。かわいい。なんだ？何？何？伝えられちゃってる。もっとヒント書いてほしい、うん、なんだそれ。あ、怖い怖い怖い。黒くない、握力ないの。マジで分かんない。あ、なるほどなるほど、そういうことね。分かった。あ、いい、頭いいよ、さつきさん。あ、分かった。ちょっと分かったかも。じゃあ続いて二階堂さん、よーいスタート。分かんない。1分始まりましたよ。おっと、もっと、もっと、そう。いいよ。クロコ、クロコ。合ってる？え、でも、さあ、ナナミさん、用意スタート。待って、ちょっと。いけ、クロコ、クロコ、クロコ。頑張れ。クロコ、なんでお尻突き出してんだ、この子は。なんでナナミはお尻を突き出してんだ。え、これで。さあ来ました、そこにダーモモちゃん行ってください。ダーモモちゃんスタート。モモちゃんスカートめくれちゃうよ。あ、え、なんで分かった。モモちゃんスカート押さえて、スカート押さえて、モモちゃん、モモちゃんスカート押さえて。あの子、あったかい、こんな感じ。はい、終了。大将、モモダ姉さん、姉さん、それではお願いします、スタート。ロコ行け。あまりに近くに寄りすぎてね、初めて動じない黒子が怯えてました。本当に。姉さんは何だと思って何を書いたのか教えてください。前が何だと思ったんですか。草。草だと思って書いたのが札束。札束を書きました、はい、その前は、じゃあダーモモちゃん、前が何だと思ったからそれを書きましたか。餃子、うんうん、餃子だと思って、あ、それ雑草、うん、雑草、うん、すごい。草はもう確実に自分の中で、あ、草だと思っちゃったからね。もうだから、そう、ななみさんの餃子、前が何だと思ったから餃子を描きましたか。あの人参があったおかげでウサギだと思ったので、うんうんうん、餃子にしました。ウサギで餃子。ここは、ゆめちゃん合ってる？イエス、問題はここからですよ。さあ、ここからでございます。ウサギを描きました。その前は、うで終わるものだと思っております。ゆめちゃんは何だと思ってウサギを描きましたか。縄文？縄文？ん？何？え？あのなんか蝶の、怖い、え、違う違う、蝶ってあれなんですよ、表面積を増やすためにいろんな毛が生えてて、それをなんか縄文、縄文、柔らかい、その蝶内に生えている毛を描いたっていう。すごいわ。さつきさんも難しい難しい、難しいって言ってたから、いきなりここのバカなスタッフが1問目を10問にしたんじゃないかと。さつきさんが書いたのは何でしょうか。エッフェル塔です。エッフェル塔なの。
これちなみにどういうつもりで書いたんですか、この左のバツは。これは東京タワーより大きいよって、うん、大きいよってね、比較をしたんだよね。だから東京タワーじゃなくてエッフェル塔ですよ、十毛じゃないよってね。ただしりとりとしてしりとりとしてはエッフェル塔、ウサギ、餃子、ダッソ、ダッソ、ウ、合わないんだ、合わないんだ。残念でした。最後がね、まあこれも難しかったですけども、まあが皆さんよく頑張りました。姉さんをトップにしようか。マジで、うん、よーいスタート。はい、さなんで会えるの。さあ、入ってるとこ間違えたね。残り10秒です。え、さあ、おいいんじゃない、どうだどうだ、5秒え、超うまい、嘘、超うまい、終了、待って、超うまい。お、納得の顔だ、姉さんが納得の顔です。これはいけた。さあ、続いてダーモモちゃん。どうさあ、なんかいいな、なんか2人カップルがイチャイチャしてるから、いいな。いいね。ああ、いいな。さすがだな。話がなんかおかしくない。そしてナナミさん行きましょうか。あー、うん、何何その音、めくれると、あ、いいんじゃん。防犯ブザーがなるのかな。さあ、いいよ。長見さん、隠しなさい、ちょっと抑えるところが下手なのよ。隠してるよ、ちょうどいい、めっちゃいい、すごい、オッケー、オッケー。さあ、続いてじゃあゆめちゃん。はい、いいよ、いいんじゃない、いいんじゃない、みんな調子いいよ、みんないいよ、いいよ、いけるね、いけいけいけ、ゆめちゃん、ゆめちゃん。急にどうしたの。急にどうした。いいですよ、さあ、いいよ、ゆめちゃん、いいよ、そういうのいいよ、戸惑わしていこう、戸惑わしていこう。できたー。さあ、続いて、さあ、さあ、アンカーさつきさん、お願いします。ゆめちゃん、もううちを奪ってやっちゃうよ、もう。ゆめちゃんも行け、なんで、ゆめちゃんも、あ、ちょっと待って。なんでゆめちゃんそこなの。ゆめちゃん、ブロックなんて顔してんの。何もう何、炭職人、今何を自分たち見ていいの。ブロック、ブロック、途中まではね、すごいいい流れだったの。すごかった、よかった、もうなんかね、みんなプロじゃないかっていうぐらい気持ちを絵で伝えてた。でも後半からちょっとなんかちょっとおかしいよ、流れがおかしくなりました。ゆめちゃんがね、思春期スイッチ入っちゃったの。友田さんはこれ何書きましたか。はい、もう見てわかる通り、騎乗位です。騎乗位でございます。わかった、わかりました。これわかりましたね、騎乗位、はい、騎乗位で、いいでしたね。ダーモモちゃん、これ何書きました。椅子です。椅子でございます。椅子で好きが来ました。さあ、ななみさんで、寿司です。上手だよね、やった。寿司で、死ですね、うん、さあ、いや、問題ここよ、死で何を書いたんでしょうか。ちょっと失敗した、ちょっと失敗したな。死、姉さん、もう決定ですか、それ。これですよ。そんだったらシークレットだったのね。そう、これだったらシークレット。すごい、ゆめちゃんは寿司からシークレット、シークレット、ね、で、さつきさん、なんて書きましたか。とだよ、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 とトナカイ。無理あるだろう。トナカイ、
さつきちゃん書いたいじゃないでしょ。これ本当は何書いたの。なんで、なんだと思って何を書いたの。なんか単体でしてストローかなって思って。ストローでロバを書きました。ロバなのこれも。ロバ。イノシシだろ。イノシシです。幅でもあるし。いやでも良かったですよ。いやすごい。この、シークレットスタンプに採用です。これね、この絵でね、シークレット。一番相手に伝わらない。確かに、これ怒られても分かんないですよ。なんかね、これ言わないでねっていう案件の時にこのスタンプをね。絶対言わないですね、これだったらね。ということでね、意外な才能が発掘されました。なんかふざけてやってるのかなと思った黒子が一生懸命仰いでたっていうこともゆめちゃんのおかげで分かりました。めっちゃ真顔で。めっちゃ真剣。よかったです。まあちょっとおいおいね、皆さんの画力を生かしたそのね、スタンプ作りだとかちょっとやっていきましょうね。いはい、はい、というわけでファレノ女学院今日のホームルームは終了。